じゃあ僕もいいですか、作ってって。はい位置について、よーいドン。ここむずくない？でも結構色大事だからね。色ね、色で結構。あーもう分かった。あー、分かった、もう分かった、もう分かった、もう分かった。待って、マジわからん、マジわからん。俺分かった、俺分かった。ルーちゃんちゃんと自分の書いてな。あルーちゃん今決定的なシーンが決定的なシーンが今激写されました。今の俺ショートにショート動画に上げてあびっくりしたな。やばい、小学生の10これつけたの。おいしてから水色髪やめろ。アレンジしてやったね。